始めます。はい、というわけで、はい、始まりました。楽屋沼イエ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 イ楽屋沼イエイエイすごいノリですね。ね、今日は2023年5月5.5 金曜日フライデーイエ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 イ楽屋沼だから今日はね、360度じゃないカメラでやっておりますけども、今日のねイベントがね あるんですけどね、今から、はい、そうですよ、うん、これもそのイベントの後のあれなんで、もうネタバレも下手、配信ライブとかでもないんであるんですけど、はいはい、ね演劇をやります今日、うん、台本もらった瞬間にビビり倒しますよ、ま、台本でもないもんな、ペライチのペライチでコピー&ピーストみたいな。あれも超みたいな。しっかり書こうとも思うんだけど、一緒やと。まあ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 、一回やってみな。いやどうですか。まあどんな内容かって言ったら、なんで俺がこんなしたいかって言ったら、はい、最近あのね、大宮セブンというか、吉本の大宮の軍団の人がいるんだけど、はい、とかのイベントがこんないね。で、受けてもないね。受けてないことを今から僕はするんですか。受けてないけどすげえってなる。なんていうの、別に爆笑の内容じゃない。あ、でも芸人さんがやってその空気感になるんですよね。何これ、あ、うわ、俺らがやると怖いよな。でもだから何これが正解か、あ、受けてなかった。うわ、今日来てくれた人これ見てほしい。そうやんな、答え合わせみたいな感じから、これがあの時どういうリアクションしたらよかったこれでよかったんやみたいな、正解やったんや私みたいな。まあまあどんな内容かといったら、こう何ですか、時空を戻せるリモコンを拾った、はいはい、まあ、ホッツンというねメンバーの一人がこの対決こう企画、はい、で、まあ、そういう負けるけど逆戻しして時間を遡ってこの何ていうの、あのもうどうなるか分かって、じゃんけんとか相手が何が出すか分かった状態で挑むから圧勝し続けるが「てんてんてん」みたいなね。小説のしおりみたいな、なんかっていうのをダンスボーカルユニットがやるいやでもなんかこう「シャトラの日」初めて結構もう長いじゃないですか、うん、何回もやってるじゃないですか、うん、なんでもこれぐらいはちょっとちゃんとやりたいですね、かましたいですよかまして、かますとかでもないと思うけどね、マルチに活動できることを今日証明したいなと思います、うん、いかがですか最近は。はい、会うのはどんくらいぶりですかね。1ヶ月半ぶりぐらい。神奈川さんどうですか。この前の名古屋ぶりですよね。うん、あれ3月だったっけ。あれは2月。いや3月か4月です。3月です、ね。帰りね、キャッチのお兄ちゃんに連れて行かれた居酒屋が、はい、大変でしたね。めっちゃ高くて、こう、まあ、言っちゃ悪いけど、そのあんま美味しくないというか、うん、質が悪い感じ。そうですね。調理が下手とかじゃなくて。うん、縮み薄みたいな、そうですね、卵焼き甘みたいなね、うん、ほんでそれだけやったらまだしもね、うん、その観光客あるあるというか、うん、あれやけど、周りがさ、めちゃくちゃヤンキーだらけ周りの席がなんかあの日成人式みたいなの被ってたんですよ、なんか多かったですね、なんか多かったですね、若い、あれなんていうの、アメリカンな不良みたいな、あの、うん、オーバーサイズのスタジャン着てるみたいな、うん、で頭も大体みんな一緒みたいな、うん、髪型が、うん、ちょっと短い。でそのヤンキーがまた別の席のその本物っぽい人だとぶつかったぶつかってへんで喧嘩しだして、ね、めっちゃ嫌やったわあれ。なんかこっちキャッキャしたい、キャッキャしたいのになんか、ね、何度もあれが来るんでしょうね。イベントお疲れ様で乾杯で、その席に挟まれてんねん。なんでな。でもあれはなんか店員さんもちょっとかわいそうだったんですけどね、なんか、あ、まあな、みんな怒ってたもん、店員さんも怒ってましたし忙しすぎてちょっと怒ってたもんみんな怒ってた。そんなこともありますわね、この長いことやってましたら、はい、大変でしたねまあ今日の意気込み、今ホツンはね今セリフを入れてるんで、重要な役割が、ホツンがもうミスったらもうこのイベント台無しですわね。僕はもうマイク投げて帰るバターンって飛び出して、本当に巻き戻しするしかなくなるみたいな。いやどうなんねや、まだこう始まってる、始まる前やから、うん、このシリーズ本当に結構やりたいの。いやもうマジか、だから今日は記念すべき第1弾ってことですもんね。
そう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 、クオリティもどんどん上がっていくんですよ。常に演劇スタイルじゃないかもしれないうん、うわ、なんか普通にこうこなしていくのもあかんやん。 そうですね、そういうことじゃない。新しいことはやっぱ挑戦したいですね、うん、そういう日やもんなそういう日そういう日やもんねもう割り切ってやつ。めちゃくちゃスタトラファンに怒られる存在になりたい。逆にあの人のせいでみたいな風に言われて。おかしくない。あんな力技見たくなかったみたいな。いやでも僕はそんな言うたらもうストッキングでしたっけ。うん、もう被ってますからね。もうあれ以上のことはないかなと思ってるんで。あっちの方が楽かもしれない。逆に、うん。あんなの方が楽。全然。やらされ感が。うん、あんなやられたらもう終わり。まあまあ。そうなんかガチブレイキングダウンとかっていう。いや、ドン引きっすよ、多分。格闘イベントとか。泣くと思う。やめて、やめて。テンション上がる曲、多分かかるんでしょうけど、ブレイクダウンとか。だから、ジャーとか、多分すすり泣く声が聞こえる。わからん、こう、せー、せー。せーの前に何言ってるかはわからんけど、客席から、せー、せー。やばいでしょ。だいぶ客層変わった。だいぶ客層変わった。入れ替わった。違う人だね。まあまあいろんなことやっていこうと。はい、そうですよ、うん。まあそんな感じで頑張っていきましょう今日。はい、頑張ります。よろしくお願いします。そんな感じでガクヤ沼でした。イエーイ、ガクヤ沼。イエーイ、ガクヤ沼。